ちは、マロンです。今回は3月31日に行われた KCON 香港2024の JO1 のレポ動画です。この日 JO1 は大忙しでしたね。ラインナップがこちらです。まず KCON ステージ5曲やって企画コーナーもやって、でその次2番が KCONers のみんなにダンスレッスンをするっていうやつで、3番がレッドカーペット、4番がメインステージで2曲なんですけど、これ全部同じ日の3時以降にまとめてやってるんだよね。タイムスケジュール表がこちらで、3時に KCON ステージで、その次が4時半にダンスレッスンで、5時にレッドカーペット、そしてメインのショーが夜の7時からだもんでね、きっとリハーサル含めて一日中踊ったりしてたんじゃないかなと推測されます。それでは1番から順番にレポしていきます。まず KCON ステージの衣装がこちらですね。トリガーの MV の衣装と同じなんですけど、たくみがジャケット脱いで T シャツになってたり、きまちゃんがゴーグルなしとかスカイキャップなしとか、ちょっと多少違う部分はありましたね。で、まめちゃんの衣装がお腹出てるから、最近鍛えてるっていう腹筋がちら見えしてるのと、ケイゴもお腹出てるんだけど、衣装が最近鍛えてないっていうけど、引き締まった腹筋が美しかったです。そして何気にきまちゃん、小生ケイゴが同じ髪型ですね。で、ここの会場がサブステージみたいな感じで、メインステージに比べて多少狭いんですけど、イメージとしてこれちょっと別なアーティストの現場の写真、KCON の SNS に載ってた写真なんですけど、こんな感じになってますね。会場はめちゃ近いです。で、まずステージ前に紹介の VTR が流れて、その後にステージ裏で待機する JO1 を映すんですけど、みんなでこう同じ場所に固まって、各々ハートマークとかポーズをとってるんですけど、何組かペアになってるメンバーがいて、純喜はケイゴに抱きついていたり、鶴は初世の腕に手を彼女みたいに絡ませてたり、きまちゃんが両手でハートポーズを大きくしている中に自分の手を知恵の輪みたいに入れてるようなとかね、各ケミ好きな人にはたまりませんね。そしてなんでかみんなに背中を向けて素振りの練習をしてる匠がたまに出る謎キャラですね。1曲目が無限大、サビの無限大でみんな腕上げるところ、マメとケイゴが同じ画面に収まってて、2人の美しい腹筋が並んでるのがめっちゃ美しいんですよ。そしてところどころふーっていったり盛り上がりが楽しい。2番のヨナの本当の自分を見せてから無限大につながるところで、純喜の負けじたトゥルルルーンっていうのがね、よかったね。まだ負けじたできないから羨ましい。そして筋肉キスポーズから顔上げるときに匠の口がチューってなってて可愛い。無限大終わりで挨拶。基本みんな韓国語で自己紹介とか喋ったりして、匠がおじさんっぽい低音ボイスでジョヌン TKM2 だははははははってやってて面白かった。そして自己紹介終わりにきまちゃんとスカイが韓国語でなんか言って、きまちゃんが猫ミームのハッピーハッピーハッピーを大の字でジャンプして歌ってたのがめっちゃ可愛かった。続いて2曲目3曲目続けて披露で、スパカリ韓国語バージョンとトリガーでしたが、トリガーの最初の匠のおたけびはパリピーポーでした。そしてトリガー途中で純喜パートの守ってきたすべてがのところで後ろでペアで握手するところ、キマ初世の握手が初世がキマに頑張れよって感じでキマの腕ポンってして、キマも表情は見えないんだけど右手でガッツポーズして頑張るって感じのリアクションで返してたのが微笑ましかった。で、最後のケイゴの髪かき上げ後の後のウィンク笑顔やばかったね。眩しかった。続いてが企画コーナーで2択から選ぶというものなんですけれども、A と B のどちらを選ぶかを会場の意見で決めるというもので、ここも基本みんな韓国語で喋るんですけど、スルボーに韓国語で話しかけられたヨナが片言の韓国語で答えるのが可愛かった。1問目は観光地を選ぶやつだったんですけれども、2問目がどちらの曲をカバーダンスするかっていうもので、会場のみんなから A のジョングクのセブン
が選ばれました。そしてカバーダンスを披露するんですけど、鶴木奈がセンターで寝っ転がってみんなを応援する役みたいなのやってましたね。そして真ん中のまめちゃんが自分の曲みたいにノリノリでバッキバキに踊ってました。そしてなぜか匠が隅っこで踊らずにメンバー見ながら歌ってましたね、普通に。続いて初世の一声で B のティオのカバーダンスも披露。こちらでも匠はマイクパフォーマンスしてました。そして敬吾がノリノリ手で自分のほっぺツンツンする仕草めっちゃ可愛かった。そして純喜が初世のほっぺに最後の方でずっとツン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 してた。初世はされるがままでめっちゃ可愛い。そして曲終わりにつるちゃんが上も下も右も左もまっすぐ前向いていこうぜみたいな感じでラップを絶叫してた。そして最後の2択が次の曲のエンディングポーズでどっちをやるかで B のリレーハートが選ばれました。続いての曲は2023年の K-CON LA でも披露されましたセブンティーンのスーパーのカバーです。最初の方レン君パートでカメハメハポーズで決めポーズしてはけていく姿がかっこよかった。でまずここでハンドマイク組が敬吾、マメ、スカイ、ツル、タクミで純喜くんはスーパーだけヘッドセットでそれ以外ハンドマイク使ってたんですけど、圭吾くんがセンターの時にスカイが床に置いてあったマイクを拾ってたんですね。でおそらくその前のシーンのきまちゃんが持ち上げられるところでマイクを床に置いてきまちゃんを持ち上げてたんだと思うんですけど、去年の K-CON LA 披露の時はみんなヘッドセットマイクだったから問題ないと思うんですが、今回ハンドマイク組が何人かいるのできっとマイク持ちながらメンバー持ち上げるの大変なんだろうなって思った。そしてこのステージが客席と近いそんなに広くないステージだからなせいなんでしょうけど、きまちゃんが持ち上げられて飛ばされる時にめっちゃ大きく飛ばされてステージの端ギリギリに着地して手でステージの端落ちないに押さえながらおっとっとっとってなってて、ですぐ後ろのつるちゃんが踊りながら爆笑してて可愛かったけど危なかったね。ちゃんとステージで着地できてよかったよ。そしてかっこいいパフォーマンス後のエンディングポーズのみんなの笑顔のハートポーズのゲットがやばかった。そしてもうこれで終わりかなと思ったらまさかのタイガー、これ途中初世のタイガーのパートで右手で左頬を触るポーズがねめっちゃ大人かっこよかった。スカイがラスサビ前のマメとのパートで衣装めくってお腹見せてキャーって歓声浴びてた。そしてその後の両端のヨナジュイ引っ張られた後の右端の匠と初世なんですけど、プラクティスビデオで言うとここのシーンね、ここのシーンの右端の匠と初世、匠が右端のうずくまってる方ね。で今回のパフォで初世が後ろから匠の両肩を大丈夫って感じでギュッて支えてて、その時の匠がめっちゃ素になっててなんかいい助けでそのまま匠の肩ポンポンってしてはける初世がもう天使でしたね。トリガーの時のきまちゃんに対してもそうだけど初世はきっとパフォーマンス中もメンバーのこと見て気にかけてるんだろうなーって思った。でその後の匠のあらかの後でニカッと笑顔で元気そうな姿見せてくれて嬉しかった。そしてその直後の敬吾がセンターでタイガーっていうところでトラポーズしてて笑顔でめっちゃ可愛いんだよね。そして最後のエンディングポーズで敬吾が髪かき上げて息散らかしてたんだけど、その後映った匠も真似して髪かき上げて、レン君もちょっと途中で切れちゃったけど髪かき上げる真似してたよね。そして続いてのステージ JO1 ライブインダンスオールデイということで、会場の皆さんにこうダンスを教えたりするコーナーなんですけど、最初の自己紹介でちょっと一部抜粋したんですけれども、レン君が両手で自分を指さしながら I am good boy と言ってね可愛かったね。で匠が低音ラップした後にあっさりとこうにしたくみです、よろしくお願いしますって言ってたりで、純喜が英語でHi, hello everyone. I'm you, my sunshine. I will make you happy. I'm Junki happy. って言ったところまでよかったんだけど、なんでかバイバイって言って、その後あーってなってグダグダなってた。で、スカイも英語で My favorite song is Aqua って言ってアカペラでアクアを熱唱してたのがね素晴らしかった。そして次のきまちゃんもなんかちょっと真似して、こ
こんにちは。僕は木俣翔也です。よろしくお願いしますって日本語でハキハキ言った後に My favorite food is sushi と言って寿司握りポーズでカメラ目線決め顔してておもろかった。そしてユアキーのダンスをヨナが英語で会場のみんなにレクチャーするんだけど、その時の MC 説明中の時に隣同士の純喜と匠くんがふざけ合ったり笑顔で見つめ合ったり、もうイチャイチャが止まりませんでしたね。ずっと見てたかった。そして端っこにいた鶴とケゴタンはカメラに映ってないところでケイゴがふざけてるのに鶴が突っ込んでる声がたびたび聞こえました。でも2人とも一生懸命会場に向かってファンサービスしてて微笑ましかったです。そしてダンスレクチャーが終わり、最後みんなで踊る時に匠が会場のファンに向かって踊ってなかったらマジでここでやってもらいますからねと言ってめっちゃ厳しかった。匠たまに出るよね、ファンに厳しいキャラなんだろうね、あのスイッチは。で隣の純喜がノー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 と言っても匠の暴走を止めることはできませんでした。しかし踊り終わった後に純喜が匠に何点ですかと聞いて100点満点と上機嫌に匠が答えたのでめでたしめでたし。そして最後に JO1 みんなでタイガーの難度のスピードチャレンジを行いました。これは曲が速くなったり遅くなったりするのに合わせて踊るというもので、みんな踊りは余裕でしたがもう終始笑顔で楽しそうに踊る貴重なタイガーが見られました。そしてレッドカーペットで衣装チェンジした JO1、シックな大人っぽい衣装ですね。各アーティストが呼ばれて登壇して挨拶してはけていくんですけれども、登場時にグループの中のメンバー1人が大きなガラスにサインをするんですけれども、 JO1 では純喜くんが担当。ガラスには We are happy if you are by my side Jam Heart JO1 の文字が。そしてステージのみんなと合流した純喜は香港に初めて来たんですけど、ジャムの温かい皆さんと一緒にいれて本当に幸せです。I love you とスピーチ。そして MC から先日の3月4日は JO1 のデビュー4周年でしたが、翔さんはリーダーとして伝えたいことはありますかの質問に翔くん、JO1 メンバーが健康で幸せに1年になることですと英語でスピーチ。続いて MC よりファンへのメッセージもお願いしますと言われ、翔生が韓国語でこれからも一生懸命頑張るアーティストになります、たくさん応援してくださいとスピーチをしました。そして隣にいたつるちゃんが翔生に向かってグッドポーズ。今回の稽古は全体を通してみんなが英語や韓国語で話をしていて語学力がぐんぐん上がってるなぁと感心しっぱなしでした。そしていよいよメインステージでのパフォーマンス。会場はさすが広いですね。アリーナ規模の会場でしたね。まず1曲目、韓国語バージョンのフェアリーテイル。いやー来たね、フェアリーテイル。これケイコンで披露された夜に JO1 のオフィシャル YouTube でも2023年の京セラドームでのフェアリーテイルのパフォーマンス映像がアップされましたよね。いやーほんとフェアリーテイルのねパフォーマンス大好きなんで、もうほんと嬉しかったです。ケイコンで見れてほんと最高でした。まずね、純喜とつるちゃんのジャケットだけ黒いので2人がすぐ見つけられるからファンは嬉しいよね。マメがキャンドルの炎をフッてする演出のところ、手で何か持ってるポーズでフッてしてたのが大人っぽかった。そしてフッてした瞬間、ステージ後ろで火花が下と上からブシューッと吹き上げる演出がすごい。でね、マロン気づいちゃったんですけど、現地の人が撮った映像が SNS とかでアップされてるんですけれども、それだとこう全体で見えるのね。JO1 の公式 YouTube にアップされているパフォーマンス映像とか、今回のケイコンの映像だと、マメちゃんが息をフッてするときに、マメちゃんがアップだからわからなかったんだけど、全体で見ると、マメちゃんがフッとした瞬間、みんなの手のポーズが変わるんだよね。ちょっと公式のパフォーマンス動画を使わせていただきますが、これがフッてする前、これがアップ。この閉じてる人差し指がマメちゃんがフッとした瞬間に開くという、
それを踏まえてルキの1番の同じところを見ると、はっきり指開いてんだよね。なんなら最後のラストの決めポーズでもみんなはっきり開いてるんだよね。いやでもまめちゃんがフッとした後にみんなの指が開くところってもうめっちゃ意味深でかっこよかったんだよね。今後プラクティス動画とか出るかわからないけれども、引きの絵がアップされたらぜひチェックしてみてください。あとこれも関連あるかわからないけれど、最後の正面向いてみんなで手を合わせるポーズって匠だけ手の合わせ方が違うっぽい。こちら、ケイコンの公式 SNS にアップされていた写真なんですけれども、これ見ると分かりやすいんですが、これアップするとこうで見えるかな。もうちょっとアップすると匠の手が中指がまっすぐなっているんだけど、他のメンバーは中指が曲がってるんだよね。ちょっとケイゴタンとヨナが怪しいけど、なんか意味があるのかたまたまなのかどっちなんでしょうね。そして最後の方のルキ中心でみんながこう徐々にしゃがんでいくシーンの後の終わらないフェアリーテール元ドアの中へのところのみんなで左足を結構大きくグイーンって上げる振り付けで、スカイの足がめっちゃ上がってた。空手やってるからかな、わかんないけど。あとは以前アップしたフェアリーテールのパフォーマンス動画のリアクションでもちょっと言いましたけれども、今回のケイコンと以前の京セラドームで披露した時とやっぱり多少振り付け違ってるところがあるみたいですね。皆さんも探してみてください。そしてパフォーマンス後の挨拶でヘッドセットが壊れたと報告するヨナの最後の歌うパートの後に手を大きく振る振り付けで外れちゃったみたいですね。その後首にプランって引っかかる感じでパフォーマンスしてました。その後のパフォーマンスはハンドマイクに持ち替えてました。そして曲終わりからの挨拶では英語の挨拶がヨナスカイ純喜、韓国語の挨拶が小生とレン君、そしてマメちゃんが英語で曲振りで次の曲がスタート。そしてメインステージ2曲目がヴィーナス。これね、純喜とルキとキマちゃんの衣装の裾部分が長くなってて踊るたびにひらっと舞い上がるんですけど、もうこの衣装はこのパフォーマンスのために作られたのではないかなって思うぐらい綺麗でした。一番初世の君からもらった翼でっていうのはパフォーマンスするたびにいろんなポーズしてくれるんですけど、今回は両手で翼のポーズっぽいのをしてましたね。そして一番サビ終わりのレン君ヴィーナスポーズの時に下のカメラを見下ろす視線にも心臓つかまれます。ってなる。でその後のキマちゃん2番の崖っぷちにいる時にの首を手で切るみたいな振りに狂気さを感じてドキッとしました。いや今回キマちゃんの髪型と衣装とも相まって相乗効果でもあるんですけど、なんか表情とか気迫とかしなやかさとかなんかもういろいろすごいパワーアップしてるなと思ったキマちゃん。すごいなんか引き込まれるパフォーマンスでしたね。ヨナジュンが手を交差して You're so bright as Venus って歌うところも2人の歌声と熱気と迫力すごかった。かっこよかった。あとルキのターンとか背中反る仕草とかもうほんと王子でやっぱり好きってなるよね。好きがどんどん大きくなるよね。いや大好きなフェアリーテールとヴィーナスが拝めてもうほんと眼福です。ありがとうございます。あと今回のつるちゃんの髪型好きだわ。似合うよね。あとスカイも赤髪めっちゃ似合う。なんかほんと戦隊ヒーローみたいだった。でマメちゃんもなんか前髪伸びてふわふわした感じで可愛いのと大人っぽさとかいろいろ同居してたね。次の傾向は5月ですね。スタジアムでのパフォーマンスどうなるのか今